ンマ3秒のタイムダウンですね、コンマ3秒のタイムダウンですけども、1本目のタイムで大本選手が4分プラスの今日の優勝者ということになります。そして、今日2人レディースドライバーがおりますけども、そのうちの1人、赤木雅美選手がスタートしていきました。色鮮やかなね、厚色のロードスターなんですけども、オーディブルのんびりロードスターということで書いてくれてますが、車名はね、のんびりなんですけども、走りはのんびりではないというふうに思います。しっかりとアクセルを踏んで走ってくれてますけども、その赤木雅美選手、一般の1分27秒台ということで、ゴールしていますが、2本目、少しでもタイムアップをすることができるのか。割とね、コース、ジムターナーのコース的にはしっかりとこう走っていくんですけども、もう本当にこの赤木選手のポイントはターンだろうと思います。サイドターンセクション、これがね、きちんと決めれるようになれば、もっともっとジムターナーが楽しくなって、そして、タイムアップもして順位も上がってくるんだろうと思いますけども、そのサイドターンをしっかりとね、今日も練習してもらいたいと思います。中間は1分11秒976で後半に入っていきました。そして、最後の360ぐらい入っていきます。しっかりとここはグリップで回って、今、ゴールへ入っていきます。赤木選手がゴールしました。最後の方が1分29秒でございます。1分24秒でございます。1.3秒ほどタイムダウンをしました。続いて、ロードスター、西山大地選手がスタートです。来年、4年マラソンに出ますと書いてくれてます。マラソンも頑張ってください。ジムカーナも結構体力必要なんでね、特にこう足腰でね、サイドから行くときとか、するときとか、もっとこう、クラッチを踏んだりとか、またアクセルとかブレーキをパンパンと踏んだりしますので、足腰を鍛えておいた方が間違いないと思います。その西山大地選手が今、来週を回っていってます。西山選手、1本目は1分25秒台ということでね、ちょっとタイム振りませんでしたけども、2本目、少しでもタイムアップしていきたいところだろうと思います。上を見るとね、シニアのガレージのタイムですね、本当は86に乗らなければならないだろうと思いますが、ロードスターに見せられて、ロードスターに乗ってます。中間は1分切ってきましたね。59秒626、中間1分切ってきました。これは結構いいタイムが期待できそうな、最後のターンもしっかりと回って、今グリーンフラッグでゴールです。タイムの方が出ました。1分13秒628からベストタイム更新。ここで西山の大地選手が1分13秒628でベストタイムを更新してきました。目の前でベストタイムを更新されました。この新選手が今スタートをしていきます。新選手もね、1本目はちょっと1分23秒台ということで、タイムを振りませんでしたけども、先ほどね、西山大地選手はものすごいタイムアップをして、ベストタイムを更新してきました。結構ね、午前中と比べて昼からの方がタイムアップはしてるようなので、皆さんに期待ができるんだろうと思いますが、今年はスケジュールの関係でね、ちょっと、4体験が出てたようなんですけども、こちらビギナーズカップにはほとんど出てなくて、ショーが今年の初参加ということにはなってますので、シリーズの順位としてはね、ちょっとこう入賞は難しいかと思いますが、でもこの最終戦ね、しっかりといい成績を残して、よくやってほしいなと思いますが、その新選手の中間はどうでしょうか。中間1分03秒705、1分03秒705で後半になっていきます。最後のターンセクションもちょっとね、最後の聞きにくかったかな、グリップで回ってきました。今、新選手のゴールです。タイムの方が1分08秒1本目のタイムを上回ってきまして、8番手に入ってきました。そして、重選手の1ミリのスパイダーがスタートしていきましたね。新選手、重選手、それから結城選手、この3人がね、スピンしちゃったかな。スピンしての脱輪か、脱輪してしまいましたね。ちょっと気合が入りすぎたのか、スピンをして脱輪をしてしまいました重選手ですけども、でも
車的に予想にそんなにイメージはないようですね。今、自走で、走っていますが、さあ、どうでしょうかね。目の前でね、新選手がベスト自身の持ちタイムを大きく更新してきましたんでね、仲間としては気合が入ったのかもしれません。同じね、A4 階級の仲間で、しかもロードスター対スパイダーということで、ロードスターには負けたくない、そんな感じが走りにも見受けられました。さあ、その重選手、今も途中で、今日はリタイアですね、2本目はリタイア、大きくスピンをしてしまいましたので、2本目はリタイアということになります。今ちょっとコーステストに入りますので、しばらくお待ちください。さあ、グリーンフラッグが上がりました。さあ、今ね、オフィシャルが一生懸命コースを走って、帰ってきてますけども、さあ、今、オフィシャルタイヤはブリヂストンの RE71RS ということで、久しぶりの参加です。楽しんで走りますと書いてくれてます。さあ、十分楽しんでくれましたかね。今日ちょっとね、寒かったので、なかなか楽しむのもしんどかったのかなと思いますが、でもね、走ってる時は本当に楽しいだろうと思います。この R クラスはね、本当に、86とロードスター、そして、CQ86、CQ ロードスターの対決ということになっているので、そのあたりでもね、NB ロードスター、今日2台言いますけども、NB ロードスターになんとか一瞬食いたい、そして 86BRZ には負けたくない、そういう気持ちの中で走ってくれてるんじゃないかなと思いますけどね、内田幸輝選手。内田選手、1本目は1分24秒台ということになってますので、まずはね、1分20秒を切ってくると、そのあたりが60秒の一つの目安になるんじゃないかなというふうに思いますので、頑張ってもらいたいと思います。さあ、その中間を切っていきます。まずは中間注目してみましょう。中間が1分、さあ、02秒260、さあ、1分02秒260は、このままいくと1分20秒が切りそうだ。さあ、今、ターンもきっちりと回ってきましたね。しっかりとターンを回ってきました。今、ゴールです。タイムの方が。今出ましたね、1分17秒それは7番で、大きくタイムアップをして20秒を切ってきました。1分17秒050は7番で。さあ、そして、森正夫選手がスタートしていきました。トヨタ86号機。最後はね、横浜のアドバンレオパ AB09 ですね、これがを書いてストックと置いておりますけども、さあ、どうでしょうかね、こちらもね、今年初参加ということにはなってますけども、まずはこの徳島カートランド、多分久しぶりか初めて走るかっていうところだと思いますので、まずはこの徳島カートランドのね、レイアウトを覚えていただいて、そして、気持ちよく走って、またまた来年につなげてもらいたいなというふうに思います。今、しっかりとアクセルを踏んで、ギャラリーコーナーへと登っていきます。まずはね、中間が1分の、2秒、3秒、この辺りを切ってくる、その辺りが一つのいい目安かなと思いますが、さあ、
さあどうでしょうか、森本選手中間1分05秒086、さあ1分05秒086はまずの中間ですけども、さあ最後に360度がちょっと、大回りになってしまいましたけども、さあここをサイドタンク通過しないかでもちょっとタイム差が出るんでね、ちょっとサイドつけない人には必要です。1秒034はしかし12番手、1分21秒034で12番手に入ってきました森本選手。さあ続いて音さん選手の中村 GR86 がスタートです。タイヤは送料のアルマノ R ということで、なかなかねアルマノ R の懐かしいタイヤなんですけども、B 級ライセンスを取りたいのでテープのボックスで書いてくれてるんでね、ちょっとねこのビギナーズカップは客戦ではないので B 級ライセンスの資格を取るための参考にはならないんですけども、本人にはね1月の14日に、高知の方でね、地元高知の方でオートテストがあるので、そちらの方に参加して B 級ライセンスを取ってくださいというふうに言ってます。で、B 級ライセンスを取ればね、来年はね、しっかりと地区戦にも出たいというようなことを言ってましたので、PA のクラスには1人台数が増えるだろうと思います。さあ、その元さん選手が今、やはりコーナーへと入っていきます。まあ、しっかりと足を踏んで、大きくなってきましたね。さあ、中間は1分02秒988。さあ、こちらも結構いいタイムを回ってきましたよ。1分02秒台で後半に入っていきます。さあ、最後の360度はアクセルで回してきましたね。ちょっと最後のタイミングがずれたかと思ったんですけども、アクセルにきっちりと修正をしました。そして、カウンターを当てながらゴール。タイムは1分18秒36。さあ、こちらも1分20秒切ってきました。1分18秒359で9番手。さあ、そして、4階級サンバガラス、サンバガラスの最終を、距離を務めますのは、結城選手ですね。結城選手、新選手とのダブルエントリーでの NT ロードスターということになってますが、さあ、こちらもですから、今年は初参戦にはなるんですけども、今までビギナーズカップはね、結構いい成績を残してくれてましたので、今日も楽しみなところです。その間に自身が最終戦で、優勝というふうなことも狙ってるんじゃないかなと思いますけども、さあ、その結城選手なんですが、ビギナーズカップをね、走らなければ、本当に年を越せないというふうなことで、今日は出てきてくれたんじゃないかなというふうに思います。感謝の結城選手です。今、中間をリコードしてます。ギャラリーコーナーを一度回っていきました。いい感じで回りましたね。まあ、中間切って中間タイムはどうでしょうか。1分さあ01秒台が出ましたね。中間1分01秒561。さあ、いいタイムで後半に入っていきます。さあ、最後の3セクション、ちょっとサイドターンが厳しかったか、回りすぎたような気がします。最後に修正をしましたけども、本当にタイムロスだったか。さあ、ゴールタイムはどうか。1分15秒38の4番手。さあ、最後のターンの道が来たか。15秒38の4番手。そしてゼッケン30番は、浮田選手ですね。浮田選手が86でスタートしていきました。こちらはタイヤはダンロップの Z3 ということになってますが、さあ、その浮田選手、1本目はね、残念ながらミスコースということで、タイムが残ってませんので、2本目はしっかりとタイムを残して、順位を上げていきたいというところだろうと思いますが、さあ、どこへ入ってくるのか、すごい楽しみなところですけども、さあ、今、内周をきっちりと回っていってます。さあ、現在のところ R クラスのターゲットタイムは、最終ゼッケン37番佐伯選手の1分14秒356、これがターゲットタイムということになっていますね。さあ、この1分14秒台にどこまで近づいてこれるのか。さあ、一番今ギャラリーを回っていきます。結構ね、練習の上からミスコースが多かったようなんですが、今のところオンコースが走ってます。さあ、中間切ってきました。中間は1分07秒113、中間1分07秒113なんですが、まあ、しっかりとね、カウントしてます。今のところミスコースはありません。さあ、そして、365、ちょっと大回りにはなりましたけども、これもきっちりと回って、さあ、タイムを残します。ゴールです。内田選手のタイムは1分24秒さあ、そしてオートマチックながらね、元気に次のよくスタートをしていきましたのは、樋口博選手、ゼッケン、ごめんなさい、ゼッケン32番ですね、ゼッケン32番の NB ロードスター、カルトカンノ選手が今スタートしていきました。
会話はね、何巻か書いてますけども、さあ、今年はいろんなことがあったので、締めくくりとしてカットばしていきますと書いてくれてます。本当にね、今年の締めくくりとしてこのビギナーズカットを選んでくれたようです。すごく嬉しいです。さあ、その、カズマ選手。1本目のタイムが1分26秒台ということなのでね、さあ2本目しっかりとタイムアップをして、できれば20秒を切りたいなというふうなぐらいのところは思ってるんじゃないかなと思います。まあ、自身の設定した目標に向かっていいと走ってもらいたいと思いますが、今やはりこの前登ってきます。しっかりとでも回っていったぞ。さあなかなかね、ニュースリームゴールが楽しいモルスコで回っていきました。さあそして、最後の3セクションも人で回ってますね。さあ360のリアを流してドロップがうまく回りましたね。さあまるで T1 を見てるようです。さあウエストで回ってきました。さあこれが彼女選手との真骨頂なのか。タイムは1分1秒7秒30ということで、タイム的には1秒台も良かったんですけども、見てる分には2本目がすごく良かった。はい、そういうことで、拍手を送りたい、そういうふうな唐戸和馬選手のゴールでした。さあ、そしてゼッケン33番は北上ガミ選手ですね。カントリーガレージモックス86ということで、こちらね、おととしまで、86BARZ レースに参加をしてまして、岡山国際サーキットでは確か入賞経験もあるんじゃないかな。そしてね、もう一つ言えばね、e スポーツのレース、グランプリかな、e スポーツのレースね、国際選手に徳島県代表で選ばれている、そういうような選手ではありますので、e スポーツからリアルに入ってきた、そういうようなナビ選手です。e スポーツの選手もなかなかこうリアルにこう車の動かし方に慣れてくるとね、結構いいタイムを出して、ナビ選手も割と走りを見ててもね、結構上手なんですよね。コンセプションなんかもしっかりと回ってきます。さあ、状態も1分00秒54、さあ、自身で、ね、状態を1分切りたいなというふうに言ってたんですけども、わずかに今後5秒届きませんけども、さあ、後半しっかりとターンを回してきました。そしてゴールしてタイムの方がどうでしょうか。1分15秒99は4番手。1分15秒99は、残念、入賞はできませんでしたけども、残念ながら、でもあれですね、1本目のタイムはコンマ4秒上回ってますね。1本目のタイムはコンマ4秒ほど上回って4番手ということになります。中間はね、1分切れなかったんですけども、ゴールタイムは自身のタイムを上回ってきたようです。さあ、そして、テル選手の86がスタートですね。横山86走ってます。テル選手の1本目のタイムが、1分18秒台ということでね、こちらもね、しっかりと1本目から20秒を切ってきてましたので、今のところ順位は8番手ということにはなってますけども、まあ、みんなタイムアップ結構してますので、タイムアップをしていれば順位が上へ上がっていく、そういう可能性は十分にあります。6番手に入るには16秒台でね、16秒台を出すことが大切ということになりますが、中間は1分06秒71、中間1分06秒71、8はちょっと遅れたかな、ちょっとどっかでミスしちゃったかな、ちょっと中間で、遅れてきました。さあ、そして今ゴールしました。ゴールタイムの方がどうでしょうか。1分22秒86キロということで、1本目のタイムで8番手ということになります。さあ、そして、ゼッケン35番、ブルーの BRZ、エクセル、俺のストロベリー BRZ が書いてくれてますけども、さあ、西浦愛華選手がスタートしていきました。西浦選手ね、1本目1分14秒560ということで、3番手になってますけどもね。現在ね、西山大地選手が1分13秒台ということで、ベストタイムを更新してますので、現在1本目は2番手だったんですけども、3番手になってしまってますけども、まあでもね、ちょっとの西山大地選手とのタイム差が1本目のタイムと比べれば、
1秒ですね、約1秒タイムアップが必要になってきました。この西村選手、今中間切ってきました。さあ、中間はさ、見ましたね、59秒867、中間59秒867で後半へ入ってきました。さあ、このまま行くと15秒切ることは間違いない。さあ、そして、ターンセクション、ちょっと終わりにはなったけども、サイドターンからアクセルを使って回ってきました。さあ、ゴールタイムは1分15秒49でタイムダウン3番手変わらず。後半でちょっとタイムダウンしてしまいましたがね、1分目のタイムで3番で変わりません。さあ、そして AR プラス清田選手が今スタートです。ニャニャ86ニャということで、タイヤは横浜の05人、ヤドン05人を入ってます。さあ、その清田選手、1本目がね、1分16秒台ということで、ちょっと実質的には、不満が残るタイムだったんだろうと思いますけども、さあ、ここへ来てタイムアップするかどうか、ちょっとね、気温が下がってきたので、タイムアップが難しい状況にもなりそうな感じがありますが、さあ、でも、気合でこれを乗り越えてもらいたいと思います。今のところ、3位以内に割には1分15秒を切ることが最低条件。そして、トップタイムを更新するには1分13秒の前半が必要になってきます。さあ、その清田選手が今、スラローム、高速とスラロームを抜けて、ギャラリーコーナーへと入っていきます。さあ、この清田選手が、中間タイムをどう1分を切ってくるかどうか、さあ、どうでしょうか。中間は1分03秒03キロ、ちょっと遅れましたね。中間は1分03秒03キロということで、ちょっと遅れてきましたけども、さあ、最後の360度も、最後が中途半端に効いてしまいましたね。グリップで回ってきました。さあ、その清田選手が今ゴールです。タイムの方が1分18秒42にはタイムダウンで6番手。そして R プラスの最小ゼッケン、今日のビギナーズカップ R プラスの最小ゼッケンの最近の選手がスタートしていきました。今日ね、西山大地選手に先ほどベストタイムを破られましたので、西山大地選手のベストタイムが今残ってます。それを逆転